リコさん、こんにちは。いや、はじめましてかな。私のことわかりますか？こんにちはっていいんですかね。私の知り合いにマナさんという方は今のところ思い当たらないんですけど、どなたでしょうか？やっぱりわからないか。私、野上マナって言います。フルネームで聞いてもわかりませんか？野上さん？どっかで聞いたことある気もするんですけど、すみません、存じ上げないです。ああ、そうですか。認識されてないなんて残念だな。本当にどなたなんですか？というか、なんで私の LINE を知っているんでしょうか？なんで LINE を知ってるかって？そんなのコウスケさんのスマホをちょっといじって、私にエミコさんの連絡先を送ったからです。コウスケって、まさかあなた、あの時の人？やっとわかってくれました？私、コウスケさんとお付き合いさせてもらってます。改めて、はじめまして。何の用ですか？もう、コウスケという人は旦那でもないですし、私には関係ないですよね。まあまあ、そんな冷たいこと言わないでくださいよ。せっかくコウスケさんの近況について、エミコさんに教えてあげようと思って、わざわざ LINE してあげたんですよ。お気持ちはありがたいんですけど、私とコウスケはもう3ヶ月前に離婚してるんだ。それに、あなたとの不倫が分かってからは、気持ちもすぐに冷めましたし、今はコウスケに対する気持ちとか、そういうものも一切ありませんので、ご心配なく。やだ、エミコさんってば。そんな強がらなくたっていいんですよ。愛する旦那さんがこんな若い女に取られちゃって、悲しい気持ちも分かりますけど、これが現実なんですよ。残念ですけど、そこは受け入れるしかないんです。そうですね。私より野上さんの方が4つも若いですし、取られても仕方ないと思ってます。ちゃんと受け入れているので大丈夫ですよ。本当かな？本当は私みたいな若い子に取られて、めちゃくちゃ悔しいんじゃないですか？まあ仕方ないですよね。コウスケさんがエミコさんのこと好きになって、猛アタックの末に結婚したのに、結局コウスケさんが不倫してたんですもんね。私だったらめちゃくちゃショックだな。エミコさんの気持ちお察しします。それはどうも。でも本当にもう気にしてないので。私の普段通りの生活ができてますし、落ち込んだりもしていません。今更あの人の近所を聞いたところで、特に嬉しくもなんともないですから。まあ、野上さんがわざわざこうやって連絡してくれましたし、お気持ちだけ受け取っておきますね。またまた、そんなに強がらないでください。まだ恵美子さんがコウスケさんに未練があるってことを、私はちゃんとわかってますから。さっきから何なんですか？私はもうコウスケに未練はないと何度も言ってますよね。でも、それって強がってるだけなんですよね。はい？よくわからないんですけど、どうしてそういう解釈になるんですか？だって、コウスケさんよく言ってましたもん。エミコさんは嫉妬深くて大変だって。それはあの人が自分で言ったんですか？そうですよ。会社の飲み会の時でさえ、証拠の写真を撮らないと許してもらえないって。だから私と会う時も、いろいろ大変だったみたいですよ。あの人、そんなこと言ってたんですね。やっぱりこういうことって、恥ずかしいですよね。エミコさんのお気持ち、わかります。でも好きな人だったら、普通そうですよね。私だって、コウスケさんが飲み会とか行ったら嫌だし、ましてや他の女の子と会ってたらなんて考えたら、もう想像しただけで嫌になります。そうですか？でももういいじゃないですか。コウスケは私ではなく野上さんを選んだんですし、私は特に何も言うことはないので、もういいですか？まあ、せっかちですね。まだ話は終わってないですよ。実はもう一つお話があって連絡したんです。ああ、何ですか？私もいろいろ予定があるんですけど。まあまあ、そう言わずに。きっと聞いたら驚きますよ。話してもいいですか？何かあるなら早く話してください。変に遠回しに言われても面倒なので、早く簡潔にお願いしますね。もう冷たいんだから、そうなんだから、コウスケさんにも愛想尽かされちゃうんじゃないですか？いいから早くしてくれませんか？そんなこと言うために LINE してきたんでしたら、もうやめたいんですけど。それはダメです。
まだ一番重要なことを言ってないので。実は、これまだコウスケさんにも話してないので、言っちゃダメですよ。まあ、もう話す機会もないんでしょうけど。ああ、そうですね。何なんですか？実は、私、妊娠したんです。え？妊娠？そうですよ。これはさすがにびっくりしましたか？うん、そうですね。すごくびっくりしました。ならよかったです。まあ、コウスケさんの子供でもありますし、エミコさんにも伝えておいてあげた方がいいかなーって思って、一応伝えておきました。それはどうも。まあ、おめでとうございます。ありがとうございます。こんな感じでコウスケさんは、今、私と超幸せな日々を送っているので、心配しないでくださいね。それは、どうでもいいですけど、コウスケにはいつ言うんですか？その、赤ちゃんのこと。なんだ、なんだかんだ言いつつ、やっぱり気になってるんですね。本当はすぐにでも言いたかったんですけど、あさってが私とコウスケさんの記念日でもあるので、その日にサプライズで言おうかなって思ってます。そうなんですね。まあ、あの人サプライズっぽいこと好きでしたし、喜ぶんじゃないですかね。本当ですか？ならよかった。エミコさんに連絡してよかったです。とりあえず今日は、エミコさんに近所を伝えたかっただけなので、これで失礼しますね。また何か進展あったら、LINE しまーす。いや、もう LINE しなくていいですよ。話すこともないですし。そんなこと言わないでくださいよ。コウスケさんの妻の先輩として、これからも、いろいろ教えてくださいね。さっきからずっと思ってましたけど、あなたってすごい神経しているんですね。あれ？もしかして傷ついちゃいました？まあ仕方ないですよね。未練のある元旦那がこんなに幸せそうで、普通信じたくないですもんね。なんかいろいろ勘違いしてますけど。まあいいです。それでは、お体に気をつけてくださいね。失礼します。はーい。ねえねえ、エミコさん。今、話せませんか？ねえ、エミコさんってば。どうしたんですか？今、外なので、ちょっと電話は厳しいんですけど。じゃあ、LINE でもいいですけど。今日、コウスケさんに妊娠したこと話したんです。そしたら、コウスケさん、めちゃくちゃ怒って、出て行っちゃって。それは大変でしたね。LINE も繋がらないんです。エミコさん、なんか知りませんか？まあ、一つだけ、心当たりならありますけど。え、本当ですか？教えてください！うちに子供がいないのは知ってますか？え？知ってますけど、コウスケさん、子供がいないから欲しいって言ってたから、喜んでくれると思って報告したのに。子供がいないんじゃないんです。うちは、子供ができなかったんですよ。え？エミコさん、不妊症だったんですね。それはお気の毒です。不妊の原因は、私ではありません。コウスケの方なんですよ。あ？ちょっと待ってください。どういうことですか？うちのコウスケはそういう体質なので、どれだけ頑張っても子供ができることはないんですよ。だから気づいたんじゃないですか？あなたの浮気に。嘘だ！私が浮気なんかするわけないでしょ！変なこと言わないで！さあ、知らないですけど。コウスケとでは妊娠できないのは病院で検査済みですし、コウスケもそれに関しては自覚してます。そんな。それに、あなたの話を前に聞いたとき、私が嫉妬深いみたいな話してましたけど、あれも全部嘘ですから。え？どういうことですか？束縛してたのもコウスケの方ですし、私はむしろ別れられてラッキーって感じなので、あなたに自慢されたところで何とも思わないんですよ。そんな、ねえ、コウスケさんどこにいるの？本当は知ってるんでしょ？知るわけないじゃないですか。もう話すこともないですよね。私はこれで失礼しますね。え、嘘でしょ？ちょっとエミコさん？ねえ、助けてよ！それからマナさんがどうなったかは知りませんが、マナさんが浮気していたことに気づいた元旦那のコウスケは、私に復縁を持ちかけてきました。もちろん相手にはせず、慰謝料だけきちんと払え、とだけ言い残して LINE をブロック。それ以来、二人の行方はわかりませんが、
まあ、苦労して生活していることでしょうね。